ひろしのぼっちキャンプ。あ、てこちゃん出てきた。みちゃん。わ、釜もあるじゃん。そのタイが最高だと思う。ねえ、うわ、いいじゃない。山梨小淵沢の森で一人ぼっちの時間を過ごします。そしてひろしの未来を祝う特別な夕食を。めでたいですな。6月25日夜10時放送。ああ、うまいね。お楽しみに。